はい、チコちゃんです。やっぱりね、このカツオのこいつが好きだね。これをあげると食う。で、缶詰はね、ちょっと2回目、3回目か、3回食わなかったんですよね。こいつあげたらね、やっぱ食ってますね。でまだうんちはしてないかな。ちょっと見ていきます。まだうんちしてないんだよね。参っちゃうなこれ。おしっこおしっこもしてない。